ハレリア、アメン。ハレリア。こんばんは。アクタロさん、こんばんは。ハレリア。こんばんは。お元気でしょうか。ハレリア。昨日はちょっと重いテーマだったんですが、今日もちょっと重いテーマですね。今日もちょっと重いテーマ。まあ、その現代のですね、現代のその社会問題の一つは、やっぱり同性愛の問題、また中絶の問題。はい、大さん、こんばんは。まあ、いろんな問題があります。ね。幼児虐待、いじめ、いろんな問題がありますが、その社会問題の、その原因をキリスト教では説明できるんです。で、その原因をですね、この上辺だけでは理解できません。すべての社会問題を霊的に見るということが大事ですね。ノンクリスチャンの人は霊的に見ることができません。霊的に見ることはできませんが、アコタロさん、ありがとうございます。しかし私たちですね、カリスマ派のクリスチャンはですね、その霊的に物事を見ることができるんですね。この霊的に物事を見る、これがですね、とても大事なんですね。もし、単なるですね、この普通の見方ですると原因がわからない、なぜそういうことが起きるのか、ね、なぜそういう問題が起きるのか、原因がわかりません。しかし皆さんはもう本当に毎晩毎晩ですね、学んでいます。皆さんは霊的なことを学んでいます。皆さんは、もう本当にですね、普通の人よりもですね、はい、ジェイさん、ハラリア、普通の人よりもですね、霊的に成長しています。皆さんは霊的に成長しています。皆さんは霊的にですね、その見る目を持っているんです。見る目を持っているんです、ね、物事の分別ができるんです。霊的な分別ができます。皆さん喜んでください、喜んでください。皆さんは霊的に大人になってるんです。霊的に大人になってるね、皆さん、世の中の人よりも、世の中の人たちはわからないんです。世の中の人たちは霊的に盲目なんです。霊的に盲目、目が見えないんですね。それは罪という問題によって目が見えないんです。しかし皆さんはイエス様によって霊的な目が開かれたんです。霊的な目が開かれて、霊的なものが見えるようになってきたんですね。アメン、よかったですね。皆さんはそういうふうにですね、霊的なことを通していろんなことが見えてきます。いろんなことが見えてきます。アメン。それでですね、今日はですね、ちょっと重い問題、今日も重い問題なんですが、しかしですね、大事な問題なので、時々繰り返しね、大事な問題はやっぱり、繰り返してアピールしなければならないんではないでしょうか。今日のテーマはですね、なぜ同性愛は聖書で禁じられているのか。同性愛とは霊的に何だろう。なぜ同性愛は聖書で禁じられているのか。同性愛とは霊的に何だろう。難しいですね。難しいですが、でもチャレンジしなければならないではないでしょうか。それでは本当にですね、本当に聖書で禁じられているかどうか、まず聖書を見てほしいと思います。旧約聖書、新約聖書両方で、禁じられているということですが、本当に禁じられているかどうか、まず聖書を開いてみたいと思います。ではまず、旧約ですね、旧約から見ていきましょう。これはレビ記の18ですね、レビ記の18の22ということですね。あなたは女と寝るように男と寝てはならない。これは忌み嫌うべきことである。動物と寝て動物によって身を汚してはならない。女も動物の前に立ってこれを伏してはならない。
これは道ならぬことである。あなた方はこれらのどれによっても身を汚してはならない。私があなた方の前から追い出そうとしているこの国々はこれらのすべてのことによって汚れており、このようにその地も汚れており、それゆえ私はその地の戸川を罰するので、その地は住民を吐き出すことになるからだ。これはレビ記ですね。レビ記、かなり厳しいことが書いてありますね。22節が、同性愛ですね。で、23が、これは従姦ですね。従姦、従姦もダメだよという、当たり前といえば当たり前なんですが、そしてこれは汚れるという、身を汚すということですね。この汚れるというのが結局霊的に汚れるということですね。霊的に汚れる、この霊的な汚れるということが分かんないと分からない。霊的に汚れるんだということですね。そして、この地も汚れる。地というのは地面ですがね、その場所といったらいいのかな、その場所も汚れるということですね。そして、私はその地の戸川を罰するので、その地は住民を吐き出すことになる。その地は住民を吐き出すという、私があなた方の前から追い出そうとしている国々は、これらのすべてのことによって汚れており、ね、同性愛や、従姦によって汚れているんだという、これが、旧約の方ですね。音が出ない？音が出ないですか？ちょっと待ってください。止まっちゃったかな？はい、皆さんちょっとですね、止まっちゃってる感じですね。どうしてなんだかちょっとわからないですが、少し使い、もしかしたらですね、ネットが止まっちゃってるかもしれませんね。はい、原因はわかりません。ちょっと止まっちゃったですね。はい、おかしいですね。ラグがあるようですか。はい、ちょっとなんか変ですね。おかしいですね。少し、ちょっとトラブルがあるようですね。ちょっと待ってくださいね。こっちの方でやり直しをしてみましょうね。はい、すいません。ちょっとですね、トラブルが起きてます。トラブルが起きてますが、大丈夫でしょうかね。はい。大丈夫ですね。はい、映像が出てない。何も聞こえない。ちょっと待ってください。これやっぱりこっちの方がおかしいのかな。止まってなかったんです。ごめんなさい。今、はい、今動いてますよね。はい、すいません。はい、すいませんでした。すいませんでした。はい。今動いてますね。はい。動いてますね。動いてますね。これ方言ですね。千葉の方言じゃないですかね。今、動いていますね。はい、それで、とにかく、この旧約ではですね、禁じられているとあったと思いますね。はい、それでですね、今度、新約の方ですね。ちょっと新約の方をちょっと見てみましょうね、新約の方。その前にちょっと今電話が来る予定ですので、ちょっと待ってくださいね。今電話トツが来る予定なので、トツ来てから新約に行きましょう。こういうわけでですね、旧約でははっきりと禁じられていますね。で、新約でも禁じられてるんですが、それは電話の後ちょっとまた紹介しますけれども、はい、今電話来ましたね。ちょっと待ってくださいね。はい、こんばんは。あ、こんばんは。あ、こんばんは。はい、こんばんは。あ、はじめまして。はじめまして。あ、皆さんとははじめましてですね。私とははじめましてじゃないですね。あ、そうですね。はい。はい。はい、何か証しをしてくださるということで。あ、クーマンと申します。クーマンさんですね。はい。はい、じゃあ、証しお願いします。証ですか。はい、証お願いします。
ジーザスをこう信じましたら、そうですね、こう心が晴れてきましたね。心が晴れてきた。はい。ジーザスかっこいいですね。ジーザスを信じたら心が晴れてきた。はい。はい。気持ちが晴れてきた。そうですね、はい。以前はどうだったんですか？以前はこう、あれですね、こう、土砂降りみたいな感じでした。土砂降り。はい。土砂降りの雨という感じだったんですか？そうですね、はい。それが晴れてきたという。そうです、はい。それはね、いいですよね。こう、要するに、まあ、ちょっとこう、落ち込んでたのが元気になったということなんですか？そうですね、はい。温かい存在をこう信じると、はい。こう太陽に照らされているような感じですね。太陽が照ってきたような感じですか。そうです、そうです、はい。それまで土砂降りだったのに、はい。太陽が照ってきていいですね。他には？はい。でも、ただ、今日同性愛って話じゃないですか。はい、はい。ただこうですね、みんなを好きになると、こう男同士でも女同士でもこう許されるんじゃないですかね。一応、キリスト教っていうのはね、その兄弟、姉妹、信仰で愛し合いなさいっていうのはもちろんあるんですよ。信仰で愛し合いなさいってことはあるけど、不貧困と同性愛は禁じられてるんですよ、キリスト教ではね。まあ、それはそれなりの理由があるんですが、クリスチャンが愛し合うっていうのは、この性的に愛し合うっていうことではないんですね。性的に愛し合うんじゃなくて、信仰で愛し合うっていうことですね、信仰でね。ちょっと違うんですよ。性的に愛することと違うんですね。世界的にはこう同性婚が認められつつあるじゃないですか。そうなってくると、こう未来はこう自由な感じがするんですけれども。まあ、この世的に見るとですけど、キリスト教的に見れたらダメだよっていうことですね。キリスト教的に、その理由をこれから説明しますからね、聞いてください。ね、わかりました。他に何か変わったことありますか？他にはですね、こう、怒りの心とかがこう、だいぶ和らいできましたね。怒りがなくなってきた感じ。そうですね、アメン、素晴らしいですね。アメン。怒りがなくなるといいでしょ？気持ちがすごく楽じゃないですか。そうですね、はい。怒りがだんだんこう、起こらなくなってきた。カリカリ、あの、えー、そうです、むはかい。む、むかむかしなか、しなくなってきたということですね。そうですね、人の失敗とかもこう、気にしないようになりました。それは素晴らしいですね。それはいいですね。ねえ、今こう怒りを持った人たくさんいますからね。そうです、もう、一触即発みたいな、そう、怒りを持った人がたくさんいますから、怖い時代ですよね。そうですね、怒りがなくなってきた。それも素晴らしいですね。あとはどういうのがありますか？はですね、普通にこうなんか、緊張せずに人と話すことができるようになりましたね。人と、以前は緊張して話せなかったんですか？ちょっと詰まったりするのが多かったですけど。だんだんこう、平気になってきた。人と話しやすくなってきたということですかね。そうですね、それは素晴らしいですね。じゃあ、いろいろいいことがあったということですね。そうですね、はい。よかったですね。もっともっと変わりたいですか？もっと変わっていきたいですね、アメン、素晴らしいですね。ぜひぜひ、油注ぎをもっともっと受けてですね、もっと燃えるような信仰になるといいと思いますよ。ありがとうございます。そして、クーマンさん自身がね、今度、イエス様のために何かできることがどんどん出てきますからね、イエス様のために何か、この役に立つような、ね、神の愛を表すようなことがどんどんできるようになりますよ。はい、ありがとうございました。まありがとた、うございましまた。た、トスくださいね。失礼します。失礼します。シャロン、シャロン、シャロン、シャシャロン。ロン。
はい、クーマンさんという方の証、ね、この怒りがなくなるとかですね、それからこの人間関係が良くなるってとてもいいですよね。はい、皆さんの中にもね、そういう証がたくさんありますね。優しくなった、怒りがなくなってきた、いいですね、もう本当に。はい、第3、証はありがとうございますね。もう本当はですね、そういうこのコメントじゃなくてですね、まあ、凸証皆さんにしてもらいたいんですね。ただね、その嵐の凸もあるので、一応許可制なんですね。ですから、私も証したい、私も証したいという方はですね、前もって凸をくださり、そしてちょっと私と話して、その内容をチェックして証凸を許可になりますので、皆さんぜひぜひ、病気が治ったとか、同性愛が治ったとか、どんどん証ししてください。ね、この証がですね、やっぱり説得力があります。やっぱり私一人でね、こう、話してもですね、もちろんそれはそれで学べますけども、でも証があると、なるほどなるほど、ね、たくさんの証人がいたらですね、これは説得力があると思うんですね。説得力。ですから皆さん、勇気を出して、声だけでいいですから、もう顔出ししてもいいですけどね、声だけでもいいですから、もう、イエス様のために、証しよう。悪コメに何か言われても、ね、少しくらい迫害を受けても構わない。そんな気持ちでですね、証一つ、ぜひよろしくお願いしますね。たくさんの証、もういいです、いいです、もういいですっていうぐらいなね、証一つがたくさん増えてほしいなと思いますね。そう、信じたら何かが変わったということですね。はい、それじゃあですね、続きをします。はい、旧約が見たので、今度新約ですね。新約にも本当にですね、同性愛が禁じられているのかどうか、それを確認してみたいと思います。新約は、ローマ書1章ですね。ローマ書1章。ローマ書1章見てみましょう。26節。こういうわけで、神は彼らを恥ずべき情欲に引き渡されました。すなわち、女は自然のようを不自然なものに変え、同じように、男も女の自然なようを捨てて、男同士で情欲に燃え、男が男と恥ずべきことを行うようになり、こうしてその誤りに対する当然の報いを自分の身に受けているのです。また彼らが神を知ろうとしたがらないので、神は彼らを良くない思いに引き渡され、そのため彼らはしてはならないことをするようになりました。彼らはあらゆる不義と悪と貪りと悪意とに満ちたもの、妬みと殺意と争いと欺きと悪巧みとでいっぱいになったもの、陰口を言うもの、そしるもの、神を憎むもの、人を人と思わぬもの、高ぶるもの、大言相語するもの、悪事を企むもの、親に逆らうもの、わきまえのないもの、約束を破るもの、情け知らずの、慈愛のないものです。彼らはそのようなことを行えば死罪に当たるという神の定めを知っていながら、それを行っているだけでなく、それを行う者に心から同意しているのです。アメン。ここにもですね、23節ですね。男も女の自然な用を捨てて、男同士で情欲に燃え、男が男と恥ずべきことを行うようになりとありますね。ですから、新約も、同性を禁じているということですね。で、さっき、このクーマンさんが怒りがなくなったと言いますが、ここのとこにですね、何ですか、高ぶるものじゃないな。怒りは書いてないかな。怒りは書いてない。まあ、こういうですね、いろいろな、
悪意とか妬みとか殺意とか、こういうものも結局その神を知ろうとしたがらない、神を神として思わないということの結果に、こういういろんな人間の悪い状況がある。その悪い状況と同じレベルで、同じレベルでその同性愛があるんだよということですね。ですから、これは霊的なことなんだ。さっきね、クーマンさんがその怒りがあるとか、この言ってましたけど、そういうことも結局霊的な問題なんだよということですね。この霊的なことの中でいろんな、問題がどんどんあるんだということですね。そういうわけで、私たちはこの同性愛の問題を考えるときに、また中絶の問題を考えるときに、霊的な側面を無視してはいけない、霊的な側面を考えなければいけないということなんですね。それで、さっきクーマンさんが言ったように、なんかあたかもですね、同性婚が許されるようになってきた、いや世の中がそういうになってきたから10になったとか良い方になってきたというのは、ちょっと早とちりなんですね。そのあたかも同性愛がこう、ね、認められてきたことがいいことかのように感じるのは、なんとなくそれは私はこのヒューマニズムと言いましょうか、このヒューマニズムから考えるとあり得るんですけど、しかし、大事なのは、この神様が人間を作った、いいですか皆さん、進化論で考えたら、なんか進化論で考えたら、なんかそういう、同性愛もありじゃないか、まあ、進化論で考えるとね、何でもありになっちゃうんですよ。何でもあり、何でもありになっちゃう、ちょっと怖いんです。しかしその聖書から考えると、神が作った世界で、神が男性を作り、神が女性を作り、神様は秩序を作りました。人間の生きるその基本を教えているんです。だから進化論で考えたら、そういう基準がありませんから、何でもありになっちゃうんですけども、神様はそういう基準を作ったんだよ。だからそういう基準があるからこそ、人間は正しい生き方ができるけど、その歯止めと言いましょうか、基準を取ったら人間は、止めどもなく悪い方向に行ってしまうんだよということですね。なんか犯罪なんかもそうですよ。犯罪もですね、そういう歯止めがなくて、どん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 とんでもない犯罪が増えてくるというのは、その歯止めがないということなんです。ですから世の中が平和になるためには、神様の秩序、神様のルールの中で人間が生きていかなければ、世界は平和にならないんだ、世界は、この幸福にならないんだということですね。それでですね、もう少し深く話していきたいと思うんですが、どうして同性愛がいけないかということですが、もちろん今旧約と新約でいけないということは見てきたと思うんですが、それをもう少し、説明したいと思うんですが、神様は男と女を作りました。で、男は、キリストを表す神に似せたものとして、男の役割ですね、男が偉いわけではないんです。男が偉いわけじゃなくて、男はそういう神を表す、イエス・キリストを表す役割だということです。で、女性は何かというと、女性は教会を表します。エペソ5章に書いてあります。エペソ5章ですね。で、その、女性は教会を表すんですね。女性は教会を表す、そういうことの中で、男性も女性も人間としては平等です。神の前では平等です。しかし役割として、男の役割、女の役割があるんだよということですね。で、悪魔はですね、悪魔は神様の秩序を壊したいんですね。悪魔の秩序を壊したい。例えば、殺人というのは人間の体を破壊することですけど、悪魔は人間を殺したい。そういう意味では神様の秩序を壊したい。
また結婚を壊したい、結婚も神様の秩序ですね、そういうこういろいろ性的に乱れてはいけない、一人の男性と一人の女性が生涯一緒に、その結婚生活をしていく、これが神の秩序ですね。だから悪魔はその結婚を壊したいですね、結婚を破壊したい、ね、不倫とかですね、離婚とか、そういうのは結婚を破壊します。でその結婚が破壊すると当然子供たちはいろいろ不幸になりますね。ですからそのサタンは結婚も破壊したいということですね。そういうことの中でその同性愛もある意味では結婚を破壊するわけですね。なぜかというとその同性婚はどうかというかもしれないけども、神様は男性一人女性一人ということの中で結婚という秩序を作ったので、同性婚はその結婚という秩序を壊し、男女という秩序を壊し、結局神様の計画、神の御心をその損なうということで、これは悪魔が喜ぶことなんだよということですね。悪魔が喜ぶこと、中絶もそうですね。中絶も神が作った尊い命を神様は守りたい、そして救いたいということがあるんですが、そういうことの中で、あれですね、中絶も結局は神様の、秩序を、神様の秩序をこの破壊するのが、中絶です。ですから罪というのは神様のその秩序を破壊する、神の御心に逆らう、これが罪だよということですね。そしてクリスチャンはその罪に気がついて、ああそうだ、私は今まで神のルール、神の秩序、神の命令に逆らってきた、今まで罪深かった、悪魔の味方をして平気で神の言葉に逆らってきた、もうそういうことは良くないんだ、そういうことを悔い改めて、これからは神様の秩序を守る側、破壊する側じゃなくて守る側になろう、神の命令を守る側になろう、悪魔に敵対して神の側になろう、これが悔い改めですね。これが悔い改め。そしてイエス・キリストを信じることによって、イエス・キリストを信じることによって私たちの罪が許され、本当に、その神様の御心を行えるようになってくるんですね。神の御心が行えるようになってきます。ですから、その芸をやめましたとか、ね、芸が治りましたというのはまさにそういうことですね。証しコメントの中で芸をやめた方がいるのは、芸が治った方がいるのはそういうことです。イエス・キリストを信じて、その、カリスマ派ではそういう霊と言いますので、芸の霊が出ていったんですね。殺人の霊が出ていくと殺人がなくなり、万引きの霊が出ていくと万引きが治り、お酒の霊が出ていくとお酒を飲みたくなくなり、タバコの霊が出ていくとタバコを吸いたくなくなり、同性愛の霊が出ていくと同性愛が治るんです。ですから皆さん、そういういろいろな問題は汚れなんですね。汚れ、悪霊の汚れなんです。その、さっきクーマンさんがね、怒んなくなったというのは怒りの霊ですね。怒りの霊とか、そういうですね、霊を清めることによっていろんな問題が解決するんだよということですね。はい、こんばんは。こんばんは。はい、こんばんは。はい。じいさん、なんか証があるそうで。はいはい、私ですね、はいはい、よく周りの人から、はい、ゲイだとかって疑われたりするんですけど、一切なんかそういうのってのないんですよね、実は。そうですか。全くないんですよ。それはいいんですけど、はいはい、
実は私の友達に、はい、私アメリカ行った時があって、ええ、アメリカの友達に一人いるんですよ。で彼実はあの、うん、クリスチャンファミリーで生まれ育ったんですね、はいはいはい、なんで、ま、あのクリスチャンファミリーで生まれ育ったんですけれども、はい、すごくお父さんお母さんもちろん厳格なクリスチャンで、うんうん、であの家を追い出されちゃったんですよね、あ18歳の時に。あでそれからずっと一人暮らしをしてて、はい、で親の庇護もなくっていう感じで生きててっていうことで、うん、なんかこう私はそのよく彼には、うん、とそのクラスルームあの教室で会ったりした時にですね、はいはい、あの親と仲直りしないのっていうような、うんうん話とかすると、まあ、そんなことはね、あの、絶対ありないみたいな感じで、なんて言ったらいいんですかね、こう、すごく複雑な気持ちになるんですよね。そういったことで、なんていうか、その、まあ、そういったことでって言い方変なのかも、Q ちゃんはどう思いますか？はいはい。Q ちゃんはどう思いますか？その、あの、例えばそういった、その、もしもしもですけどね。どっかのそういった家庭があって、うん、でお父さんお母さんはすごく厳格な方なんだけども、うん、息子さんが、まあ、ゲイだったり、うん、娘さんがレズビアンだったりして、うん、それで家庭がやっぱり崩壊してしまうっていうのはどうですかね。いやそれは十分あり得ると思いますよ。あり得ると思うのね。ああでそれはなんていうかやっぱり許容されるべきではないことですかね。やっぱりあのねそのゲイだから追い出さなきゃいけないとかね攻撃しなきゃいけないとか裁くとかそれはダメなんですよ。ダメなの。私たちはあのあくまでもその愛さなきゃいけないんですね。隣人をね、はいはい、だからゲイだからゲイを責めるっていうことはしちゃいけないんです。はい。例えばそうですね、もっと分かり言えば例えばタバコ吸う人をね憎むなんてことはおかしいでしょ。はいはいはい、ね、それからパチンコしてる人を憎むなんてことおかしいでしょ。はい。それと同じで、ゲイをしてるからって言ってその人を憎んだり、この差別しちゃいけないわけですね。当然。はい。はい。一人の人間として当然尊重して尊敬して愛さなきゃいけないんです。はい。だから私は今日のね、同性愛が、まあ、禁じられてるっていうのは、同性愛の人を嫌いなさいって言ってるんじゃないんです。はい。ただ一応、その、あの、秩序としてね、世の中では、はい、まあ、同性愛認めていこうっていう方向にあるじゃないですか、世の中では。うん、はい。だけど、聖書では、禁じられてるっていうことをしっかり理解してね。はい。その、ゲイの人を責めるんじゃなくて、ゲイの人も、はい、その、霊的な問題だから、イエス様を信じると、はい、治るんだよ、癒されるんだよということなんですね。ああ。さっきのクーマンさんの怒りがなくなったのと同じでね。はい。それと同じことなんだよっていう。で、まあ、他の、例えばリスナーさんなんかにしてもそうだと思うんですけど、はいはい、多分大きな疑問を感じるところ、私も時々思う時があるんですけどね、うん、はいはい、神様は一方では許しなさいと、うん、すごく、まあ、自由奔放というわけじゃないですけど、うん、すごく自由を説かれてますよね、うん、で、もう片方で、これはしちゃいけません、あれはしちゃいけません、うんっていうことをおっしゃられてますよね。このバランスっていうか、なんて言ったんですかね、それっていうのはどういうふうに考えるべきなのか。それは ね、こう考えてください。ね、例えば、ある人が盗みをしたとしますね。盗みをしたと。だけど、その盗むことはもちろん悪いことでしょ、盗むことは、はいはい。これ盗んでもいいよとは言っちゃいけないわけでしょ。はい、盗むことは良くないでしょ、はい。だけど、盗んだ人にを裁いたり、許さなかったり、憎んだりしちゃいけないっていう意味ですね。はい、あ、その人を、その人を憎んだり、その罪を裁いたり、責めたりしちゃいけないっていうことなんです。まあ、要するに、その罪を憎んで人を憎まずっていうことですね。そういう感じです。盗むことはいけないよと、それは教えない、まあ、それは当然ですね、盗むことはいけないよって。それは、はい、まあまあ、それは責めることはないんだけども、はい、要するに盗んでもいいよというのと違うんですね。盗んでもいいよというんじゃなくて、その人が盗んだことを責めないというか、はいはいはい、ね、それをこう
裁かないということですね。あ、なるほど。で、私実は昔、はいはい、あの人類学を勉強したことがあるんですね、はいはい、特に人類学とか宗教学ちょっとかじったことがあるんですけど、はい、その時に人類学の先生がこう言ってたんですね、はい、その例えばゲイであるとかレズビアンであるとかですね、うんうんうん、っていう人っていうのは、その例えばQちゃんはよくこの放送で病気っていうことをおっしゃるじゃないですか、はいはい、でもそれは病気ではちょっと病気とはまた違う、うん、その生まれる前に、うん、なんかそういったそのホルモンのバランスがちょっと崩れたりとか、うん、っていうそのことがあって、うん、そういうふうに生まれてきてしまった、うん、もともとその先天的なもの、うんうんでなってしまったとかっていうことを言われてたんですね。うん、でそういうやっぱり話を聞いてて、で例えば今キューちゃんはあのそういった同性っていうのは病気だとかっておっしゃってるじゃないですか。それはどうなのかなって思うと、あの、こういうふうに考えてください。いいですか、うん、もう一回言うけども医学的に言ってるんじゃないってこと、はい、まずね、はい、まず 神が人間を作ったっていうポイントから考えなきゃいけないんです、私たちはね、はい、で神は男を男として作り、女を女として作ったということが一つのポイントね。はい。そして今、旧約にも新約にもあったように、その、はい、男同士とか女同士の関係はダメだよということですね。はい。だから、そういう意味で、もちろん医学的なこともあるかもしれないけども、はい、まず霊的に物事を考えて、霊的に物事を判断した上で、はい、それで医学的なことを考えていくんですね。順序が違うんですよ、はは順序がね。まず医学的に考えてから、善悪を考えるんじゃなくて、まず信仰的に考えて、はい、そして医学的にるんですね。そうなると、Qちゃんは病院とかには行かれないんですか、はい、いや、病院行きますよ、病院行きますよ。あ、私、元歯医者だったじゃないですか。はいはいはい。医学は否定しませんよ。あ、医学は否定しないわけですね。はいはい。あ、じゃあ例えばそういった病気を持ってる人、うん、例えば、同性愛以外でもですね、うん、例えばうつ病とか、うん、例えば統合失調症だとかっていう、うん、そういう病気を持ってる人が、うん、そういったところに行くっていうのはあり得るわけですね。もちろんありますよ。行ってもいいと思うんですが、ええ、でもここのこれから明石タイムなんですけどね、はい、うつが良くなってきたとか、はい、さっきのクーマンさんもなんかこう心がね、こう晴れてきたっておっしゃってたじゃないですか。はい。要するに鬱とかそういうのも霊的なことなんだよということですね。霊的なこと。あ、霊的なこと。薬飲んじゃいけないっていう意味じゃなくてね。はいはい。鬱とか精神的な病気も霊的なこと。まあ癌とかそういうのも全部霊的なことなんだよと。要するに本来神様はそういうふうなことを神様は計画していない、望んでないということですね。あーはーはーはー。で、その悪魔によって病気にさせられる、悪魔によって、はい、その霊が歪んでしまう、汚れてしまうということがあってね、はい、そしてイエス様も病気を治したじゃないですか、はい、ね、その病気を治すというのは要するに霊的なことを取り扱うことによって病気が治るということですね。はい。で多くの医学はどっちかというとその霊的なことじゃなくて対症療法ですね。対症療法、うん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 、要するに症状を良くするためのものであって根本的な問題ではないんですね。はい。根本的に、まあ、手術だったら根本的なことっていうのもあるかもしれないけど、霊的には医学では取り扱えられないということですね。あ、医学ではですね、霊的なことは取り扱いできないということ。でも霊的なことをまずその治す必要があるんだよということですね。あ、なるほど、はい、ね。医学は否定しません。あ、医学は否定しないっていうことですね。はいはい、あ、ただそれはあくまで医学っていうのは補助的なものであるっていう。まあ場合によってはメインになることもあるかもしれませんね。その病気とかそういうことによってメインになることがあるかもしれないけども、はい、その霊的な側面があるんだ。まあ霊的な側面が本質なんだよっていうことですね。あ、霊的な男ですね。霊的な側面。はい、わかりました。はい。はい。はい、ありがとうございました、はい。はい、どうもありがとうございました。はい、シャロン、シャロン。はい、それでは早速ですね、本当に霊的なことなのかどうか、本当に、イエス様によって霊的なことが取り扱われて、癒されるかどうか、ね、明石タイム行きましょう。ね。はい、じゃあ皆さん、
あ、クマさん。クマさん、ちょっと待ってください。今、クマさんから。もしもし。あ、切れちゃったですね。はい。それではですね。はい。それじゃあですね。明石タイム行きましょう。はい。明石タイムでーす。明石タイムスタート。イエス様のおかげで芸が治りました。芸は身を滅ぼすことが分かった。芸のことが霊的に理解できました。この放送を見てから病気にならなくなりました。イエス様、私の罪を許してください。鬱が治りました。ゲイでも平等に接することに決めた。アメン。同性愛が悪だということが分かった。怖いことが起こった時にイエス様が助けてくれました。少しアスペが治りました。油注いでください。祈りは皆を救います。中絶は怖いことが分かりました。ゲイの人を差別しないことにした。アメン。対人恐怖症が治りました。ハレルヤ。ゲイは霊的に悪だと思いました。禁煙できました。毎日乗ったら同性愛が治りました。気分が良くなってきた。霊的に考えることが重要だと分かりました。すべてイエス様のおかげです。同性愛になりかけていたけど踏みとどまりました。ゲイの悪霊を追い払うにはどうすればいいんですか。祈ってあげますよ。ネットがやめられるようになりたい。アメン。それも霊的なことです。同性愛って良くないことが分かりました。心に傷を負った人たちに元気を与える仕事がしたいです。アメン。アメン。怒らなくなりました。レズが治りました。
はい、ありがとうございました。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 もしもし。あ、もしもし。はい、くまさん、はい。はい、ありがとうございます。はい、何か言い忘れたことがありますか？あ、ですね、はいはい、肉体と魂の性別っていうのは同じなんでしょうか？あー、魂と肉体。肉体では男でも、魂では女かもしれないじゃないですか。性同一性ということなんですかね。はいはい、そこのところはね、ちょっと私もね、勉強不足でね、はい、同性愛と性同一性とはちょっと違う話なんですよね。あ、違うんですか。同性愛とは違うんですね、はい。だからちょっと今の段階だと、私は今、ちょっと同性愛に言及して、性同一性についてはちょっとまだ勉強不足なので、それは今日の範囲には入ってないのでね。あ、じゃあまた。ちょっとわからない。はい、もうちょっと私、勉強してからやりますので。あと一つなんですけど、はいはい、なんかミケランジェロの、はい、ダビデの像とかってすごい綺麗じゃないですか。はいはい、でもこう男でもこうかっこいいなとか、うん、そういう気持ちってやっぱりどっかにはあると思うんですけど、うんうん、そういうのとその、うん、なんか性的なものじゃないような感じがするんですけど、あれミケランジェロ裸ですよね。裸、はい、やっぱり良くないと私は思うんですよね。芸術的にそういうのを見るのは当たり前のようになるけども、人間って罪人ですからね、はい、だからその罪人という観点で物事を考えなきゃいけないし、それから私たちは人間を見るときにその肉の目で見ちゃいけないんですね。肉の目で見るんじゃなくて信仰の目で見るんですね。要するに神様、はい、イエス様が見るような見方で人を見なきゃいけないということですね。多くの場合は異性を情欲で見ることが多いんですよ。まあ同性を情欲で見たら同性愛ですけど、異性を情欲で見ることも禁じられてるんですよ。要するに肉の目で見ちゃいけない、肉の目で人間を見ちゃいけないということかな。魂で見ないといけない。魂じゃなくて神の愛ですね。神様、神ですか、うん、神の愛で信仰的に人を見るということですね、はい、信仰的に人を見る。肉的に人を見てはいけない、うん、肉的に人を見るということはそれは悪魔の見方だよ。悪魔が見る見方で、信仰で見るのは神の見方で人を見るということですね。あ、んー、じゃあ、芸術とかで絵画とかっていうのはあれは肉の目ではないんですかね。芸術についてはちょっと私もまだそこも勉強不足なんですけど、はい、やはり私は問題ありだと思ってるんですね。問題がある。そうなんです。はい、やっぱり人間は罪人だから裸が芸術だと言ってもね、やっぱり情欲で見てしまう部分がどうしても人間には弱さがあると思うんですよ。はい、ね、立派な芸術家、私はもう芸術家だからそんな肉の目で見ませんよ、私は情欲なんて見ませんよって、それは私は嘘だと思います。なぜかというと、うん、人間は罪人だから、はい、ね、牧師だって牧師だってそういう裸なんか見るように見ないようにしますからね。牧師だってやっぱり裸見たら刺激されるのは当たり前じゃないですか。私はね、うん、立派な牧師だからそんな裸見ても平気ですとか刺激受けませんなんて、 それ嘘ですよ、はい、嘘ね、はい、どんな立派な人だってね、やっぱり刺激は受けますよ。はい、だから見ない方がいいんです、見ない方が、うん、あ、じゃあ、昔のその芸術っていうのはそういう肉的なものなんですかね。私は肉的だと思いますね。ちょっと芸術家の人に失礼かもしれないけど、やっぱり人間っていうのは罪人だということでね、はい、クリスチャンの考え方はそういうのを情欲で見ないように気をつけるというのがクリスチャンの考え方で、
そういう予防するわけですね、見ないように予防するとね。だからクリスチャンの女性が、ね、はい、そういうあまり肌を出さないような服装をするのはそういう理由ですよ。ああ、だから偶像崇拝をしてはいけないっていうことにつながるんですね。じゃあ偶像崇拝してはいけない、はい、その人をこう中心にしてはいけないというか、はい、なんかそう、人を偶像にしちゃいけないっていうことはあるんですよね。はい、はい、うん、はい、要するに私たちはできるだけこの肉の刺激を誘惑し合わないで信仰を励まし合うのが信仰だよってことね。お互いにその、信仰的な励ましをするということですね。そういう情欲の刺激をこのお互いにこの与え合わないっていうか、はい、だからやっぱり女性はこうつつましい服装がいいんだよっていうことですね。そう、ではやっぱじゃあイスラムとかそういうその肌をもう出さないで、あれはちょっとね行き過ぎだと思うんですよ。あれはね、あれは全部なんか 目だけやってね、はいはい、もう全部あれはちょっと行き過ぎで、だからあれこそまさにね、あれはだから確かにその人間はそれだけ罪人だっていう意味ではわかるんだけども、でもそこでキリスト教はイエス様の力があるよっていうことがあるんですね。つまりイエス様の力を受ければこんな 目以外は全部隠さなくても大丈夫だよっていうことですね。だけどもやっぱり肌を見せるのはそれは逆に愛じゃなくて相手をこう刺激して情欲を与えてしまうんだよっていうことですね。まあ適度にこうって感じですかね。そう、ふさわしい、うん、ね、そのお互いにそういう刺激しないような、お互い罪をお互いに犯さないような対応をしましょうということですね。つまり大事なことは何か、はい、大事なことは信仰が大事なわけでしょ、はい、だから私たちが一人一人が信仰的に信仰的な思いを持つことが大事なんですね。だからその信仰的に励まし合うことが大事なんです。その肉的なものを極力こう刺激しないんですよ、うん、はい、お金儲かるよとか美味しいよとかこうね、なんかこう肉的に何かお互いにこの世、まあこの世はそうですね、この世ってのは肉的にこう刺激し合うじゃないですか。そうですね、で、はい、そういうのはダメだよっていうことね。そういう肉的に刺激しちゃいけないよっていうこと、うん、わかりました。なんか、はい、ありがとうございます。はい、はい、はい。はい、シャローン。はい、失礼します。はい、はい、シャローン。はい。はい、じゃあ、まあ、いろいろこういう質問の中でですね、なんか見えてくる部分があると思います。で、ファイナルメッセージですが、私が言いたいのはですね、同性愛の方を全然こう嫌ってるとか、憎んでるとか、そういうことじゃないんです。私たちはみんな罪人です。私たちは罪があるんです。だから、同性愛の人がだけが罪とかそんなことはないんです。みんなが罪を犯す。だからそういう意味でその差別しちゃいけないし、ね、その同性愛の人たちを責めちゃいけないんです。みんな罪人なんです。私も罪人なんです。皆さんも罪人なんです。もう同性愛の方だけじゃなくてみんな罪人なんです。盗む人も罪人だし、悪口言う人も罪人だし、ね、怒る人も罪人だし、私たちはみんな罪人です。私が言いたいのは、その神様の、その、神様が作ったこの世界の中で、人間がどう生きるべきかということを聖書に書いてあって、その、神様のこの教えをしっかり理解して、私たちが肉的に生きるのではなくて、信仰的に生きましょうという、信仰的に生きることによって、精霊に導かれて生きることによって、イエスキリストを信じる信仰によって生きることによって、私たちは初めて霊的な汚れから清くされ、悪魔の誘惑を受けないで病気が癒されたり精神的に癒されたり、いろんな意味で悪魔のその悪魔の呪いとか悪魔の攻撃から守られて幸せに生きることができるんだよということです。つまり霊的な戦い、霊的な、まあ、その汚れとかそういうことをよく理解することによって、
この世の中が見えてくるんだよ、人生が見えてくるんだよ、どう生きたらいいのか、どうすればいいのかが見えてくるんだよということですね。皆さん、霊的なことをよく理解することです。霊的なことを理解することですね。クリスチャンでもなかなか理解できない人がたくさんいます。クリスチャンの方でもこの霊的なことっていうのはやっぱり油注ぎを受けて初めて霊的なことが見えてきます。油注ぎを受けなかったらクリスチャンでも霊的なことが理解できないんです。皆さんは霊的なことがだんだん理解できてきましたね。霊的なことが理解できました。そして信仰で歩むことがとても大事なんだよ、信仰的に歩むことが大事なんだよ、肉的なことをみんなですねこう捨てていくんです。肉的なことを気をつけるんです。肉が働かないように、肉的な情欲的なことが働かないようにね、その肉的な部分を本当にですね気をつけるということ。サタンは私たちを誘惑してくるんだよということですね。そして油注ぎを受けることによって、霊が燃えることによって、聖霊に燃えることによって初めてですね肉に勝つことができるんだよ、肉を消すことができるんだよ、聖霊に満ちることによって悪魔に打ち勝つことができるんだよ、聖霊で燃えることによってその強くなるんだよ。強くならなければ負けてしまうんです。私たちが霊的に強く なければ悪霊に負けてしまうんです。あ、招きしなきゃダメですね。はい、今日学んだ中でもっともっと霊的に強くなって、もっともっと霊的に学びたい、霊的に強くなりたい、汚れをイエス様によって洗ってもらいたい人、アーメンと言ってください。アーメンと言ってください。強くなりたい、もっと洗ってほしい、もっと霊的にはっきり理解したいということ。もっとそのようにイエス様を信じて、イエス様を信じて癒されたい人、アーメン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 、ハレルヤ。皆さんが本当に油注ぎを受けるチャンスです。燃えるチャンスです。人生が逆転するチャンスです。悪魔に打ち勝つチャンスです。天のお父様、感謝します。たくさんの方がアーメンと言ってくれました。たくさんの方が霊的に見えてきました。イエス様、同性愛の方々をどうぞ憐れんでください。彼らを癒してください。彼らを癒してください。彼らを癒し、彼らが本当に、その同性に、同性を本当に好きかもしれない、しかし そこにおいてあなたが清めて、癒されますように、癒されますように、主をお願いします。また私たちは本当に性的な誘惑を受けます。どうぞ、この世は本当に誘惑だらけですが、私たちがその誘惑に負けることがないように、リスナーの方々が情欲で人を見ることがないように、信仰で人を見て、神の愛で人を見て、本当に人を人と正しく見ることができますように、どうぞ情欲が働かないように、イエス様、どうぞリスナーの方々を清めてください。リスナーの方々を清めて、信仰の神の愛で、神の愛で生きることができますように、神の愛で人を愛することができますように、神の愛で生きることができますように、祝福してください、祝福してください。どうぞこの世を清めてください。日本を清めてください。世界を清めてください。イエス様、イエス様、清めてください。イエス様の御名によってお祈りします。アーメン、アーメン、アーメン、アーメン。はい、皆さん、この世は汚れています。この世は汚れています。しかしこの汚れた世の中で、私たちは清く正しく生きることができます。身も心も正しく生きることができます。皆さん、この世の汚れに、気をつけてください。この世の汚れに、同調しないでください。私たちは清く生きることができます。清く生きることができます。どうぞ皆さん、御言葉を聞いて、賢く生きましょう。霊的なことをよく理解して、もし皆さんがそういうものがあれば捨てたり、悔い改めましょう。ありがとうございました。また明日、シャローン、シャローン、おやすみなさい。シャローン、おやすみなさい。シャローン、シャローン、アーメン。アーメン、シャローン、アーメン。アーメン、アーメン、ハレルヤ、アーメン。アーメン。